日本の皆さんはウクライナが危機に瀕しているとき、いつもいち早く手を差し伸べてくれています。本格的な戦争が始まったときも、カフチョカダムが決壊したときも、日本政府や日本の皆さんはウクライナの子どもたちのためのプログラムを実施するにあたり、いち早くユニセフに対し支援を提供してくださいました。日本の皆さんの支援により、ユニセフはさまざまな分野でウクライナの子どもたちの人生を変えるプログラムを提供しています。教育分野では、学齢期の子どもたちや就学前の子どもたちに学習を継続するための機器や機材を提供しています。保健分野では、メンタルヘルスや心理的サポートのためのプログラムを提供したり、移動式のチームによる医療サービスの提供を支援しています。また若者がコミュニティの課題に飛び込み、社会起業家になる能力を育成するための後押しをするアップシフトというプログラムでは、若者たちが地域社会で積極的な変化を起こせるような支援をしています。子どもたちやその家族が安全な水と衛生設備を利用できるよう、水道の復旧などにも取り組んでいます。この他にも、日本の皆さんが支援してくださっている活動はまだまだ数えきれないほどあります。日本の政府並びに日本の皆さんのご協力は、ウクライナの子どもたちの生活に真の変化をもたらすために非常に役立っています。